平和を願い、長崎の鐘を鳴らします。広島と長崎に原爆が投下された日に、平和を願って視聴者前にある、長崎の鐘を鳴らします。黙祷の際に、サイレンを約1分間鳴らしますのでご理解ください。日時、8月6日日曜日、8時15分。広島市原爆投下時間。それでは、広島に原爆が投下された時刻、8時16分に最後になりますので、一度も最後に合わせて爆投をお願いします。ありがとうございました。
元の位置へお戻りください。皆さんおはようございます。おはようございます。今日はお休みで、ございます。挙げてご出席をいただきます。黙祷を多くしていただくお礼を、申し上げます。ご案内通り今日は広島に原爆が落とされてちょうど78年目の日でございます。改めて、慎んで広島の原爆で聖になられた多くの皆さん方の御霊のご冥福と、そして今なお後遺症で苦しんでおられる方、お見舞いを皆さんで申し上げたいとこのように思います。そしてこのような恒久平和への試みといいますか、これは決して風化させることはできない、風化させてはいけないとこう思っております。そういった意味で今日は若田の小学校の山崎さんと藤野さん、6年生と一緒に平和の鐘を聞いていただいて、そしてこれからも若い人、若田さんも年配、年配か大人が手をつないでですね、やはり戦争、原爆の怖さ、悲惨さ、そして平和と命の尊さというものを受け継いで語り継いでいければな、このように思っておるところでございます。今日山崎さんと藤野さんは今開催をしております仕掛け平和戦後ポスター部門を届けているということで挙げられたことでございます。17日までやっていますので、どうぞ一度ご用意していただいたと思います。毎日暑日が続いております。熱中症には十分気をつけて、また来週の半ばには台風が接近するであろうと、このように言われておりますのでね、どうぞ十分にご自愛をいただいて、元気でこの暑い夏を乗り切っていただきますよう、お祈り申し上げます。お礼のご挨拶とさせていただきます。今日は本当に皆さんありがとうございました。相生市内小中学校の児童生徒によって描かれた企画平和を訴える児童生徒の会がポスターの最優秀賞、優秀賞の表彰式がありました。ありがとうございます。企画平和展。昭和20年8月、広島と長崎は世界最初の原子爆弾により一瞬にして焦土と化し、多くの生命が奪い去られました。相生市はこうした過酷な歴史を踏まえ、再びこの地球上に核兵器の過ちを繰り返させず、真の恒久平和を築いていく決意を込め、昭和61年9月16日核兵器廃絶平和都市宣言を行い、平成3年度から企画平和展を開催しています。本年度も原爆による被害の様子を正しく伝え、市民一人一人に平和の尊さについて考えていただくため、被害に様子を写した写真パネルを長崎原爆資料館、広島平和記念資料館からお借りして展示するほか、相生市内小中学校の児童生徒によって描かれた、比較平和を訴える児童生徒の絵画、ポスターを展示します。広島に原爆が投下された日に、平和を願って視聴者前にある長崎の鐘を鳴らしました。皆様、ありがとうございました。